Spiel! Was? CM のオーディションのお話を聞きに来たんですけど。申し訳ありません、お客様。残念ですが限定グッズの販売はすでに終了しました。なんと何もかも完璧なこの僕が、足りないものは何もないこの僕が。そう、申し遅れましたが、私の名前は紅玉りんこさん。ここで何してるの？計算なら私にお任せ。チョコミント味だけまだ食べたことないから、チョコミント味にする。ギターの下で泣いていたお前を助けてやった恩義を忘れた。はい、大丈夫です。いいな。私はあんまりお友達いないから。うん。なんか献身的。Ich will spielen! Was? Ich will alle diese Tage mit spielen!
の名前は元気。サッカー部顧問をしているぞ。やる気があるやつはサッカー部に来い。皆さん、挨拶が遅れました。僕はポックル星のアロンと申します。ダークダークおしり合い合図。ロケット弾誕生。行くぜ。今ちょっとだけ飛んだにゃん、飛んだろうさ。はあ。売れ売れ、みんな頑張れ頑張れ、みんな。お兄様しっかり。サンゴの5